古来からの知恵や教訓が詰まったことわざ、対して現代のリアルを表現するラッパー、この2つが融合した印象的な楽曲を紹介します。アマワン、類を見ないから呼べる友は少ない。類を見ないと類は友を呼ぶを組み合わせたリリックです。ラルフの孤高なスタイルが伝わる上質な表現です。ルー大柴のやり口ですが、さすがの KZM、 めちゃくちゃにかっこいいです。腹水盆に帰らずは、一度してしまったことは取り返しがつかないことを言います。糸も簡単にやれとこれが一緒なんて、まるで味噌となんとか。味噌もクソも一緒は、性質の異なるものを区別することなしに一緒くたにすることを言います。基準という楽曲にふさわしいことわざで、クレバが最後まで言わないあたりが呆れを感じる面白いリリックです。俺は地元のダーを歌う、地元じゃないとこボロは来てても意識は認識、リスクを背負うこと、それに意味がある。ボロは来てても心は認識とは、見た目はみすぼらしくても心は豊かであるということ。椿は心を意識と言い換えることで意味を変えずに韻を踏んでいます。そして全文の俺は地元の歌を歌う、地元じゃないとこというリリックは、故郷へ錦を飾るのニュアンスがあり、錦でつながっています。ボロは来てても心はレレシス、歯に気を着させないやつだと嘘つき。ボロは来てても心は錦と歯に気抜きせぬを合わせたリリックです。歯に気抜きせぬとは、包み隠すことなくはっきりと飾らないで言うことです。ボロは来てても心はリリシストという一節の表現だけで、ベスがどれほどにリリシストか十分に理解できます。ボロ来てても歯に飽きせぬ頃も、無な理由で勘違いされることも、相手が俺のこと勘ぐるほど、まあこれはディスじゃねえ思いやる心。ベスとノリキオは奇遇にも同じことわざを組み合わせたリリックを書いています。2つのことわざを組み合わせた上で、ノリキオのスタイルを完璧に表しています。言葉の組み合わせの妙や韻、日本語ラップの素晴らしさ、全てが詰まっています。飛ぶ鳥絶滅させるほどの勢い、濃度高すぎよ、レオシショット、なみなみ息のみ。飛ぶ鳥を落とす勢いとは、大空を飛ぶ鳥も圧倒されて落ちてくる例えから極めて盛んな勢いを表します。アクロは落とすどころか絶滅させるほどの勢いです。いや、胃の中の蛙、海に出ても生き残ってやる必ず。胃の中の蛙、大海を知らずとは、自分の狭い知識にとらわれてしまい、物事の対極的な判断ができないことを言います。このリリックは歌丸が自身のベストリリックに選ぶほどのパンチラインです。そしてこのことわざは硬い韻で組まれまくっています。どいつもこいつも胃の中の蛙、朝を待たす白旗をかざす、周りは胃の中の蛙ばかり、しとやかなカラスが一花を咲かす、人はなぜアラを探す、答えわかん、ただ劣等感の行き場がないからさ。俺ヤバのメッキじゃがるぼちまさかさま、あいつの胃の中に収まる、胃の中の蛙じゃ胃のままにやつられて終わる。これ見逃してたまるか、見逃しゃ胃の中の蛙ずやん、今日前も大裏腹へとこぎ出して一丁一花を探すか。急がば回るか、基礎から学ぶか、人様泣かすか笑かすか。胃の中の蛙ずマリファナを吸わずありゃ